ご紹介ありがとうございます。ご紹介ありがとうございます。クスカです。皆さんと一緒に楽しみたいというグループ名のクスカです。2年目です。グループ2年目です。まだまだこんな素人です。素人ということで、これからなので、お手洗いでお願いします。ということで、早速、時間差がありますので、曲に入っていきたいと思います。1曲目、モンテブングです。ルカさんに続いてといいますか、カルカスの曲になります。モンテが山で、プンクが入り口とか扉らしいんです。どんな意味かということで、今時 AI とかで尋ねますと、実際にそういう町があるそうで、標高が高いところと、あとはアマゾンの緑が豊かなところの境目にある町で、標高も高いところからその森に入っていく、豊かな森に入っていくところの中間にある、そこの入り口の町ということをそういう曲にしまいました。では、よろしくお願いします。森の入り口になります。2曲目はベッカという踊りの曲になります。ベッカってフォルクローレにいろんなリズムがあるんですけども、ベッカっていうのは男女がお見合いのようにして2人で踊るベッカなんです。で、ベッカでいうパニエロっていうんですけど、パニエロがハンカチとかスカートという多分こういう方を持ちながらこんな形で踊るっていう形になります。
もし踊れる方がいたらぜひということで、大丈夫ですか？はい、じゃあ、いきたいと思います。クエイクからハンカチのクエイク。
次がですね、ハチャマルクという曲になります。グループ名がハチャマルクという曲のハチャマルクという曲です。ハチャというのが偉大なということで、マルクというのが王ということで、グループ名に偉大な王というのをつけるのはどうかという気もするではないのですが、それのハチャマルクという曲にしたいと思います。はい。いろんなグループやってる、うちらが撮ったのは、なんか別のグループだったかもしれないので、多分いろいろバージョンあるかもしれませんが、やりたいと思います。障害も来てます。はい、ちょっと待ってください。手がはい。うちのグループがですね、2年目になるんです。僕が前大阪にいたんですけども、大阪に来て、こっちでグループ2を引っ越してきたらグループ作りたいなと思ってたんですけれども、そこでこうなかなかコロナの時もあって、そもそも外で演奏をするというようなことが考えにくかったので、ここでこの静岡フォルク富士山フォルクフェスタがあるというのを教えていただいて、ここで素晴らしいなと思って、ここでみんな誰か一緒にしませんかというのをして、なんとかここまで来た。まさしくこの本当に先ほど紹介いただきましたように、このフェスタでグループができたと言っても過言ではないと思ってます。ぜひ一緒に楽しみたいと思います。いけます？もうちょっと待ってると終わっちゃうと思うんで。すみません、高齢化とともにあちこち指が戻らなくなってしまう。できるようにやります。大丈夫じゃないか。よいしょ。はい。
で、そこにある島の名前だそうです。トトラ船って聞いたことありますけど、あの辺りは足を束ねてこういかだにして、そういうその船をこう移動したり、かなり高度なそういう船を作る技術があったらしいんですけども、そのスルキっていう島はそこのトトラ船のなんかそういう中心地だったそうです。で、なんかそのでなんでこの島の名前なのっていうと、なんかそういうそのアンデスのその年のなんか象徴みたいなところがあるそうです。なので、そんな感じで、曲を聴いてもわからないんですけども、一応そういう曲になってます。で、スルキという曲にしたいと思います。今見てる皆さん、実は鍼灸師なので応急処置をしてくださってるんですけども、はい、来ました。やって大丈夫でしょうか。やるしかない大事だ。これ。はい、vamos。
最後の時間多分アグアグラダス気がついたら今まで今回演奏した曲、今まで8分の6拍子ばっかりだったんです。次が、2拍子の曲で多分乗りやすいと思います。で、天国ですので、皆さんまた手拍子をやろうと思います。はい、で、アルバトラです。綺麗な、なんか多分子育てをするお父さんか何かが多分家族のことを思ってるような感じの曲っぽいです。すごいわかるんですけど、っぽいです。皆さん。で、いきます？石田さん大丈夫ですか？大丈夫です。全然ダメです。皆さん手拍子を大きくしていただいてですね、音を消していただいて。
藤田さん、どうもありがとうございます。